かないけど、まあ自分が農業をしているその事業のそのトップとしてやり続けるためには、外国人がずっと居続けてほしいと。で、割とその、今の自民党を支持してる人たちって農村のそういう農家の人って多いんですよね。その都会ってそんなに自民党支持してる人多くなくて、割と地方の方が自民党支持してる人多いんですけど、で、本質的には長期的には農家っていうのは減ってった方がうまくいくんですよ。要は今の農家って個人が一人でその生産するとか家族が生産するっていう形でやってるんですけど、じゃあそのアメリカとかってどうやってるのっていうと、その農業法人みたいなところがめちゃめちゃでかい農地を持って効率的に物を作ったりするんですよね。だからその一つ一つの畑でなんかトラクターとかを買っていちいちやるより全部まとめちゃってすげえでっかい畑にして、じゃあトラクターじゃなくて、じゃあその種を植えるとかでも、じゃあそのドローンで種ばらまきますとか、農薬もドローンでばらまきますとか、もっと効率よくやってなるべく人力を使わないでやった方が、その農作物というのは効率よく安く作れるんですよ。なのでそういう形で長期的には世界中せざるを得ないんですよ。なので例えばじゃあ日本ってなんでその食べ物を輸入してるかっていうと、他の国の方が安く作れるからなんですよ。で、なんで安く作れるかっていうと、じゃあアメリカから農作物を使ってるんですけど、アメリカ人の方が人件費高いはずなんですよ。じゃあその小麦粉をアメリカから買いましたって言ってるけど、でもあれ人件費アメリカの方が高くね？給料だってアメリカ平均年収700万超えてるわけじゃないですか。でも日本は400万なんですよ、平均年収。じゃあなんでアメリカから物買ってるかっていうと、そのアメリカは小麦粉を生産するときに人力をなるべく使わないようにしてるんですよ。なのでその飛行機で農薬をばらまいたりとか、1キロぐらいの長さの謎のでっかい三輪車みたいなのがあって、その三輪車の上に棒が1キロぐらいあって、でそこから種とか肥料とかをばらまくのをちょっとずつ動かすみたいな、とんでもない広さでとんでもない量のでかいことをやったりするんですけど、その結果安く小麦粉とか作れたりするんですよ。っていうのがあるので、じゃあそれ輸出しやすいよねっていうのがあって、その高い給料のアメリカ人の国から安い給料の日本人が買うっていう状況になってるんですよね。なので、農業法人っていうのを開放して、農業法人がある程度でっかい農地に対して効率よく野菜なり農作物を作るっていう構造にならない限りは、外国から野菜を買い続けるという構造は変わらないんですよ。で、普通に考えてる人ってみんなこれ分かってるんですよ。なので中国もそうやって作ったりするんですけど、ただ、自民党って、その農村で働いている農家の人の一票一票が大事なので、じゃあ例えば農業法人で、その10人の農家をまとめて1個の法人にしましょうっていうと、その農業法人の人1票しかくれない可能性があるんですけど、農家を10家族残しておくと10票入るんですよ。そしたら農家10家族を残す形の方が俺受かりやすいよねっていうのがあるので、なので農家の人が今のままを続けたいっていう願望を満たす方が、その地方のその国会議員って受かりやすいんですよ。で、今のまま続けたいがどういう状態かっていうと、もう自分は体があまり動かないから働けませんと。なので安く働く奴隷が欲しいです。っていうのが今の農家の希望なんですよ。なので、じゃあ本当に自分が働けないんだったら、時給2000円とか、じゃあ時給3000円とかで募集すれば、別に都内のニートとかが、時給3000円から行きますみたいに言うんですけど、残念ながらそんな金を出すつもりはないと。出せないしね。なので、じゃあ結果として、サービス残業し放題なので、計算すると時給300円とか400円で働くような外国人っていうのをこき使うっていう形で、俺は農家を続けたいっていう人たちがいっぱいいますと。で、そういう人たちの願望を満たすと、投票してもらえて政治家が続けられますっていうのがあるので、その低収入でスキルのない外国人っていうのを大量に入れようとしてますっていうのが現状だと思うんですけど、で別に各農家の人にとってみるとこれバカじゃないんですよ。要はじゃあ例えば僕が農家ですと。で農家は続けたいですと。でも自分で農作業したくないです。でも生活できるようにしたいとすると、安い奴隷を使うが僕にとって正解なんですよ。なので僕にとって何が正しいかっていうと、安い奴隷を外国から輸入してくれる自民党の議員に投票するは正解なんですよ。で僕が例えば70とかだからとすると、どうせ生きた後10年20年なんで、未来の日本とかどうでもいいんですよ。でじゃあ孫とか可愛くないのって言われるんですけど、僕がじゃあ農業でそれなりに稼いで、で自分が稼いだお金を自分の孫に直接あげた方が効率いいんですよ。
別になんか日本全体が豊かになって、その孫が幸せになるかもしれないねっていうより、その安い奴隷をこき使って、その毎年毎年200万とか300万とか手元に残るようにして、で、その中から孫にじゃあ学費だよとかっていうのでお金あげた方が孫喜ぶじゃないですか。なので日本全体を良くするより自分だけが得をするようにした方がいいし、で、農家である自分自身が得をするっていう形であれば、それを満たしてくれる政治家に投票した方がいいっていうのがあるので、なのでその日本人がバカだと気づくのに何年かかるかっていう質問に関していくと、その各日本人は自分にとってメリットがあることっていうのを考えているので、結果として日本全体が悪くなってるんですよね。家の話でもツイッターで書いたんですけど、基本的にはその、社会にとって持ち家を持ってる人が増えた方がいいんですよ。要はその、じゃあ自分がじゃあその東京都北区赤羽で一軒家買いましたってなると、じゃあ周りもその治安がいい方がいいし、そのなんかゴミとかもしない方がいいから、なんかゴミが落ちてたらゴミ拾うし、なんか落書きとかする人がいたらじゃあ注意をするしっていうので、なるべく自分の住環境が良くしようとするんですよね。でもその治安が悪くなって賃貸の人だったら、なんかこの街治安悪いから引っ越すわっていうのでいなくなっちゃうんですよ。で、なので社会としては持ち家比率が高い方が良いよねっていうのはあるんですけど、ただ僕個人として考えたら、その人口も減ってって経済成長もしてない日本の土地に投資するとかありえないよねってなるんですよ。なので、社会としてはこうした方がいいよね。皆さん持ち家持った方がいいよねってあるんですけど、僕個人で考えると、いやいや、そんななんか経済没落してる国の土地買うぐらいだったらニューヨークの土地買うわ、みたいな話になっちゃうんですよ。いや、投資っていうのは払った金額に対してどれぐらいのリターンがあるかっていうのを考えるので、なので、その個人に対する最適解と社会全体に対する最適解って違うんですよ。なので、その農家の人たちっていうのは、個人の最適解を選び続けた結果、日本が没落していく方向っていうのになってるんですけど、ただ個人の最適解を選んで、それの自分の幸せのために頑張ってくれる政治家を選んで、で、政治家をじゃあ個人のその最適解を選んでる人たちに向く形にするっていうのは間違ってもないし、バカでもないと思うんですよ。なので、これは多分助かるパターンなくて、なので、賢いがゆえにずっとそれが続いていくっていうことなので、多分僕も、治らないと思うんですよね。要はそのバカであるっていう状態で、あ、こうやった方がうまくいくんだってみんなが気づいたらうまくいく可能性があるんですよ。でも、個々の人たちが考えて結果としてうまくいくっていう形でその自分自身がうまくいくっていうのを選んでる結果なので多分これを解決する方法はないんだなと思うんですよね。